詩編第百三十七編。バビロンの川のほとり、そこで私たちは座り、シオンを思い出して泣いた。その柳の木々に私たちは縦事をかけた。それは私たちを捕らえ移した者たちが、そこで私たちに歌を求め、私たちを苦しめる者たちが、今日を求めて、 シオンの歌を一つ歌えと言ったからだ。私たちがどうして異国の地にあって主の歌を歌えようか。エルサレムよ、もしも私がお前を忘れたら、私の右手がその巧みさを忘れるように。もしも私がお前を思い出さず、私がエルサレムを最上の喜びにも勝って称えないなら、私の舌が上顎についてしまうように。 主よ。エルサレムの日に、破壊せよ、破壊せよ。その元今でもと言ったエドムの子らを思い出してください。バビロンの娘よ、荒れ果てた者よ。お前の私たちへの仕打ちを、お前に仕返しする人は、なんと幸いなことよ。お前の子供たちを捕らえ、岩に打ちつける人は、なんと幸いなことよ。